おいこら、どこ見てやる。あんだてめえ、舐めてんじゃねえぞ。どうした、なんとか言えよ。おいおい、なんかヤバくね、あいつ。お前ら全員あれを見ろ。あれは一体何でしょうか。そこのどっちか。こないだここで死んだ子供へのお供え。もう全開。じゃあどうしてあの花瓶は倒れてるんでしょうか。俺らが面白半分で倒しちゃったから。正解。じゃあこいつに謝んなきゃな。こいつって、いいから謝れ。ごめんなさい。お許しください。ありがとう。もう大丈夫だ。怖かったろ。お父さんお母さんからの花をこんなにされちゃな。わかるの？ああ、お前がどんなに大事にされてたのか。だから離れられないんだろ。うん。でもな、いつまでもここにいるってのはな。地獄とかに連れて行かれちゃう？そんなことはねえけど、お父さんお母さんも安心できねえぞ。そっか。だからちゃんと成仏してソウルソサイティに行かなくちゃな。わかった。じゃあもう一度ママとパパの顔見て行くね。おお父さんも早く食べないと遅刻しちゃうよ。なんだ親父、どっか行くのか。困りがけで学会だってさ。心細いだろうが、お土産買ってくるから。いちご、妹たちを頼んだぜ。母さん、わしすぐに戻ってくるから。いい加減その家やめろって。じゃあそういうことで行ってくるぜ。お兄ちゃん、今晩何が食べたい？お？お父さんいないし、お兄ちゃんの好きなもの作るよ。何でもいいよ。え？もう。一二、せっかくだからなんかリクエストしなよ。そうか。それじゃあカレーでいいや。それじゃあいつもと変わらないよ。なら私もカレーでいいや。は？もうちょっと凝った料理だって作れるのに。確かにな。でもゆずのカレーすごいうまいからさ、食べたかったんだよ。あれ、どこ行ったんだ。いちご。ルキア、レンジ。やお。おめえらいつこっちに来たんだよ。ついさっきだ。なんだよ、来るなら連絡しろよ。すまぬ、急用でな。それより貴様、こんなところで何をしている。いや、ここにいた例に花でもと思ったんだけどよ、一人で成仏しちまったみたいで。何やってんだよ。この町の迷い霊を成仏させんのはてめえの仕事だろ。見失ってどうするよ。万一フォローになっちまったらてめえのせいだぞ。え？
何が俺の仕事だと。もともとそりゃてめえら死神の仕事だろうが。俺は死神代行だぜ。なんだとこれ。やろってのか。やめろか。のたわけどもは。まったくお前たちはいつもいつも、我らはカラクラ町に遊びに来たわけではないのだぞ。わかってるよ、任務優先だろう。任務？なんだよそれ。貴様の手を借りるほどのことではない。けどもしこっちに関係あるんなら。大丈夫だと言っておるだろう。兄様からも貴様がつけ上がらぬよう、あまりこちらの仕事に首を突っ込ませるなと言われておるのだ。き、白夜の野郎。ま、そういうことだ。もし迷い霊を見つけたらこっちで成仏させとくからよ。お前は勉学に励め。ふん、わかったよ。おはよう。今朝はタツキと一緒じゃねえのか。タツキちゃん朝練だって。びっくりしたな。よく怪我人が出なかったもんだね。本当になんともないのかよ。やっぱチャドはすげえな。どうなってんだこの体。でイチゴ、俺の話聞いてる？あ、悪い、聞いてなかった。いいよ、どうせ大した話じゃないし。ちょっと、それ俺のセリフじゃね。大した話かどうかは俺が決めるんじゃね。はいはい。で、結論はどうなの？本当に聞く気あるの？ねえ、質問を質問で返さないで。特に変わった霊圧は感じないが。なんか変な崩れ方したんだけどな。ただの自然現象ってこと？そうとも言えないよ。感じるのか？ああ、ごくわずかだが残っている。だがこれは今までに感じたことのないものだ。どういうことだ？わからない。フォローや霊体のものじゃないし、佐渡君や井上さんのような特殊な人間のものでもない。ましてや死神のものでもね。とにかく何かが起こってるのは確かみてえだな。今の霊圧、イチゴたちの学校の方だ。なんでイチゴの。待て。もう一つ妙な気配がする。ああ、レンジ、お前は学校へ行ってくれ。私はそっちを見てくる。分かった、気をつけろよ。ああ。タツキ。おいおい、しっかりしろ。大丈夫か、タツキ。タツキちゃん、しっかりしろ。おい。黒崎一護、俺の名前を。こいつギフ。井上、タツキたちを頼む。こいつ、黒崎の月牙を受けて平気なのか。だったら挽回。天差残月。
もう！逃がすか！仲間がいたのか。あんたたち遅いわよ。なんだこいつら。このやつ、さっきの。行くぜ。ごちそうさま。レシオ。お返しよ。エルディレクト！なんだあいつらの冷圧。だらしないじゃない。ほら、まだやる気。吠えろ、ナビマル。レンジ大丈夫か、イチゴ。なんとかな。あらら、死神が来ちゃったわ。めんどくさいわね。あいつら知ってるのか。ああ、どうやらちょっとばかし厄介なことになってきやがったな。てめえはあいつらのせいで気づかなかっただろうが、さっきもう一つ似たような気配が出現してるんだ。何？場所は黒崎、てめえの家だ。ルキアがそっちに一人で向かってるが、向こうにもおそらく、ヒュースとガリが危ねえ。一応ここは俺たちに任せろ。分かった。どこへ行くのよ。吠えろ、ザビマラ。もう逃げられたわ。その子たちを離せ。この状況でよくもそう強気でいられますね。軍長、いい加減片付けろ。わかりました、シュレン様。我らはこんなところで遊んでいる暇はないのですからね。波動の33。
イチゴ。ふん。ほう。ユズ、カリン。てめえらユズとカリンをどうするつもりだ。どうやらタイコンたちがしくじったようですね。まあよい、どの道同じことだ。黒崎イチゴ、我らと共に来い。何？貴様にはやってもらうことがある。わけわかんねえこと言ってんじゃねえぞ。ユズとカリンを返せ。それはできませんね。だったら力ずくで取り返す。軍長、お前は先に戻れ。さすがだな、黒崎一護。それでこそ我らの求める男だ。手応えはあったのに、こいつ。ユズ、カリン、やめろー。行かせねえ。ユズ、カリン。うわカリン、何者だ。誰でもいいだろう。お前は不意打ちとはやってくれますね。ふん、俺はてめえらが好き放題してるのを見るのが嫌なんでな。このその娘を放しなさい。よい。構うな、下がれ。そいつ。待て。一号。よ。この子頼む。お。やだ。すま。なに。あの鎖、まさか。まだやるか？貴様、ユズを返せ！ガン！何？ガリ、抜きや！サド！サド！サド君！黒崎一護、我らは地獄に囚われたトガ人。妹を返してほしければ我らトガ人に力を貸せ。てめえ、姿を現せ。我らの願いはただ一つ、地獄からの解放。そのためにお前の力が必要なのだ。そこか。地獄の門を壊せ、黒崎一護。さすれば妹は返してやろう。おい、お前、あいつらのこと知ってるんだろ。あの黒マントは何だ。ユズはどこに連れて行かれた。地獄の門って何だよ。ちょ、待て待て、そんないっぺんに質問すんじゃねえ。いいから答えろ。よせ、一護。ルキア、落ち着け。皆の治療が先だ。貴様、何者だ。さっきの鎖、地獄の鎖だな。なんだって。ああ、そうだ。俺の名は黒刀。見ての通り、トガ人だ。てめえも、あの黒マントたちと同じだってのか。そうだ。なぜ、
トガ人が我らの味方をする。味方、それちょっと違うな。俺はお前らの味方をしてるわけじゃない。あいつらが気に食わないだけだ。そんなことはどうでもいい。お前がトガ人なら地獄への生き方を知ってるんだろ。だったら俺を地獄へ連れて行け。でないとユズが死ぬだろうな。地獄の正気は常人には猛毒だ。早く助けないとてめえの妹は死ぬ。あんたら死神は地獄がどういうところか話ぐらいは聞いてるだろ。地獄とは魂の故郷であるソウルソサエティに行くことができない。生前非道な行いをした者の魂が送られる場所。地獄に送られた者たちはトガ人として鎖につながれ、万人どもに永遠に罪を責められ続ける。まあ地獄は普通の神経じゃ耐えられねえ場所だ。それでも行くか。当たり前だ。そんなところにユズを一人で置いておけるかよ。そっか、てめえにその覚悟があるなら連れて行ってもいいぜ。俺はさっきの連中を倒したいだけだからな。てめえがいりゃ戦力になりそうだ。てめえ、なんであいつらと揉めてんだよ。言ったろ、やつらが気に食わねえって。気に入らないやつがいれば敵対する。地獄ってのはそういうとこだ。地獄に落とされたということは、貴様もそれ相応の悪行を重ねたのか。確かに俺のやったことは地獄に落ちるに値する。だが人は時によって大切なもののために心を闇に売り渡すこともあるのさ。さて、それじゃさっさと行くとするか。地獄へ。ああ、待て、イチゴ、本当にこんな得体の知れねえ奴を信じるのかよ。得体が知れないかどうかなんて関係ねえ。俺はユズを取り返しに行く。そのためにこいつの力が必要なんだ。こいつの言ってることが本当だとしても、てめえが行けば奴らの思うツボだろうが。分かってるさ。だけど俺は行かなきゃなんねんだ。ならば我々も一緒に行こう。ルキア、よし、じゃあさっさと準備しな。すぐに地獄の門を開けてやる。レンジ、もしもの時は分かってるな。ああ、いざとなったらあれを使ってみんなを強制的にこっちに戻す。苦労をかける。気にすんなよ。シュレン様、奴らが地獄に入ったようでございます。そうか、ムラクモは戻ったか。いえ、クサナーダの刃に貫かれて地獄の底に沈められたのです。復活には相当時間が必要なはずです。あの間抜けが。ではお前がタイコン・ガロガイを連れて行け。はい。ここまで来い、黒崎一護。貴様の力で我らは自由を手に入れる。ようこそ地獄へ。ここが地獄の入り口だ。想像してたのとだいぶ違うな。君たちも初めてなのか。死神は地獄も管理してるんだろう。
我らが行っているのは管理ではなく監視。地獄に関わることは普段厳しく禁じられているのだ。それにしても嫌な空気だぜ。こりゃ霊圧の弱い奴は正気を保ってられねえだろうな。ユズ、すぐ行く。コクト、奴らのアジトは地獄のもっと奥深いところだ。走るぜ。ユズ、なんだあれは、人間？あいつらも地獄の咎人さ。ただし戦うのを諦めたな。戦いを諦めた？ああ、なぜ地獄に落ちた咎人が戦う力を持ってると思う？それは地獄の番人に抗わせ無力さを思い知らせるためさ。咎人の力はどんなに鍛えても奴らには通じない。希望を砕かれ、苦しみを与え尽くされ、何も考えられない廃人にされる。だがそれでも俺たちは抵抗する。俺たちの力の源はいわば怨念。それは地獄において自分が自分であるための証だ。どうやらお前らの存在に気づいたみてえだぜ。あれが地獄の番人、クシャナーダだ。あれが、あいつらは俺たちトガ人を捕まえては蹂躙し食い尽くすのさ。食われたら死ぬんじゃないのか？それはない。食われても生き返る。ここじゃ俺らトガ人は何度も食い殺され蘇る。心が折れるまでな。気をつけろ。お前らだって一緒だ。一度殺されれば鎖につながれ、二度とここから出られねえ。何匹いるんだ？一気に突っ切るぞ。吠えろ、ザビマラ。燃え、袖の白雪。リヒトビント。行くぜ。バッカイ、ゲツカ。たわけ、愚かするなら一声かけてからにしろ。何を考えてるんだ。危うくこっちまで巻き込まれるところだったじゃないか。ああ、悪い。どうした？何もしてねえのに仮面が勝手に出た。なんだと？今のはホローの力か。あ、そうだ。ならば地獄の正気がそれに反応したんだろう。ここの空気は秘めた本能を呼び起こす。気を抜けばてめえの中の力は暴走するぜ。急ぐぞ。おい、どうした石田？僕は暴走した黒崎を知っているが、もしここが今の話の通りなら、地獄は黒崎にとって危険すぎる。おい、道がねえぞ。いいから飛び込め。
んだここは。さっきの奴らの墓場。ユズはどこだ。ここにはいませんよ。てめえらか。ユズを返せ。返してもいいわよ。お前たちが私たちに協力してくれたらね。ふざけるな。やっと不自由なマントを脱げるわ。私は大根。改めてよろしく。我が名は群青。ガロガイ自由。慶長不覚、招かれざる客人にはお引き取り願おう。ユズを返しながら。遅い。吠えろ、サビマラ。あいつらの力は現世の火じゃねえぞ。なんだって次の前。白蓮。邪魔だ。なんだと。いいから、ここはレンジたちに任せて先を急ぐぞ。わかった。行くぜルキア、黒刀。行かせませんよ。今さら追いつけぬか。あら、あなたがお相手してくださるの？よっぽど知りたいらしいわね。それはどうかな。クインシーの誇りにかけて同じ相手に二度も負けるわけにはいかないからね。
開。現世での鍵、ここでまとめて、返してやるぜ。ここを抜けたところに奴らがアジトにしている場所がある。この先にユズが。今のうちだ。お前の仲間たちが敵を引きつけてくれている方がアジトが手薄になって都合がいい。大丈夫か、コクト。来た。お前こそ、それ出して大丈夫なのか。だいぶ慣れてきた。待ってろ、今。構うな。地獄では常にこの痛みと一緒なのさ。俺の答え、お前は妹を救うことだけを考えてろ。どうして俺の妹のことをそんなに。こっちに来る前、大切なもののために心を闇に売ったって言ってたよな。もしかしてその大切なものって。ああ、俺にも妹がいた。でも俺の妹は不甲斐ない兄貴の犠牲になって死んじまったのさ。だから俺はあいつのために全てを捨てた。イチゴ、てめえは妹を助けてやれ。俺の妹みてえな思いをさせんじゃねえぞ。って人としてやっちゃいけねえことやって地獄に落ちた俺が言っても何の説得力もねえけどな。コクト、急ぐぜイチゴ。早く死ねと足止めしてくれてる仲間たちに申し訳ねえだろ。これ効かない。まだまだ気骨逮捕。お前許さない。あの黄色い水のせいか、効いてる。だったらもう一発。次お前。終わりはてめえだ。火が絶好。ゾビマル、なめんなよ。無駄無駄よ。美味しかった。ポーン。うわあ。いただき。なんだかちょっと変わった味だったけど、そんなの気にしないし。もう無駄な抵抗はやめて、私の銃で殺されなさいよ。その申し出は遠慮させてもらう。無駄って
って言ってるでしょ。まだだ。いい加減にしなさいよ。今のが奥の手だったの？あなた意外と頭悪いのね。その言葉はこれを受けてから言ってほしいね。これが最後だ。無駄無駄って言ってるでしょ。何？ゲルトシュラン、相手の周囲を高密度のレースで覆ってシュプレンガーと同じ結界を作り出す、うん、でもあんたの霊視は全部私が吸い取ったはず。どうしてこの中に？その分は君の体から失敬した。ん？の？の？の？ゼーレ・シュナイダーで小さな傷を作ることで霊視タンクと化した君の体から霊視が溢れ出しているんだ。霊視を吸収して武器に変えるのは君の専売特許じゃない。クインシーの方が上だ。ジクジュアイコン。もらった。タイコン、ガロガイはやられてしまったようですね。少し予定と違いますが、この程度は誤差のうちです。死んでください。美しい声だ。さてと、時間を調整して残りの三の舞、白船。なんとか大丈夫だ。思ったよりありますね。本当はあなた方を道連れにするつもりだったのですが。まあいいでしょう。我々がここで死ぬのは規定事項だったのですから。何？どういうことだ？それは教えませんよ。なんだこいつら。大丈夫か？すまない。気をつけろ。ああ。なんだこの砂。妙な冷圧を感じる。これはただの砂じゃねえ。うん。トガ人たちの骨が砕けてできたものだ。何？何度もクシャナーダたちに潰されるうちに心が折れ、ついにはその身が砕け散り、地獄の豪華に焼き尽くされる。この砂漠はトガ人たちの慣れの果て。どこまで行っても地獄には自由ってものはねえのさ。自由がない？お前らカラクラ町に出てきてたじゃねえか。
向こうにもクシャナーダの手は届く。助けてくれ！結局俺たちは逃げられねえ。ここでいつ終わるとも知れねえ苦痛にあがき続け、砕け散るのさ。なあ一号、お前の妹を取り戻したら一つだけ頼みを聞いてくれないか。なんだ。俺を地獄から解放してくれ。俺は生まれ変わりたいんだ。生まれ変わって妹に一目会いたい。会って一言謝りてえんだ。わかった。俺にそんな力があるなら。すまねえ。急ごう。あの丘の向こうだ。ユズ、よく来た、黒崎一護。ユズを返せ！私の名前はシュレン。知っているかい？妹の命を助けて欲しかったら、私の言うことを聞くしかないって。お前さんは、一人で俺たちの相手をするつもりかい？一人ではない。トガ人は地獄では死ねない。黒刀、貴様もその意味がわかるだろう。まさか。タイコン、群女、ガロガイ。奴らは貴様らを仲間から引き離すために出向き、わざと死んでここに戻ってきたのだ。バカな！だとしてもなんでこんなに早く。自らの認識が全てだと思われることです。ドクター！お前は妹を俺に可能だ。あら、トガ人が人間と友情ごっこん？ドクター！君は私が相手をしよう。そろそろ私に従ったらどうだ。うるせえ！
もう勝ち目はないわよ。うるせえ、おめえもだ。おお。まさか。何？終わりだ。どこを見ている？お前の相手はこの私だ。いつまでもてめえに関わってる暇はねえんだ。月が転生。その力だ。その力で地獄の門を破壊しろ。うるせえ。賢明な判断だ。そのまま攻撃したらどうなるかわからぬほど冷静さは失ってはいないようだね。致命傷は与えないよ。いいぞ。さあ門を壊せ。今助けてやる。大丈夫か、イチゴ。うるさい、この程度の傷なんでもないんだろ。なんて。どれのことだ。あいつらがやったのと同じさ。言っただろ、ここでは死んでもすぐによみがえるって。あ、邪魔なんだよ。しばらくおとなしく死んでろ。裏切ったのか。誰を。全ては俺の企て通り。奴らやお前には協力してもらってるだけだ。さあ、捕虜化して俺の力になってくれ。約束しただろう。お前の妹の話は。それは本当のことだ。妹は殺された。だから俺は殺した連中をなぶり殺しにしていった。ああ、しっかりだ。
気分良かったぜ一瞬の。だけど死んだ妹は生き返らない。どんなに思っても俺の思いは通じないんだ。だから俺は全ての奴らに俺と同じ思いを味わわせてやることにした。だからってなんで俺が地獄に落とされなきゃなんねんだよ。俺は何度もここから脱出しようとしたが、その度にクシャナータに打ち砕かれ地獄の底に引きずり込まれた。だがそこで見たんだよ、吐き溜めにはいろんな思いが流れ着くからな。そう、お前のあの姿さ。だからその情報を地獄の連中に流したのさ。俺はどんなことをしても必ずここを出てやる。そのために現世が地獄になろうが知ったこっちゃねえ。イチゴ、どうした？お前やっぱりあいつらの。違うな。この程度じゃ鎖は切れねえ。エースだ、ルキア。ルキア。妹の体は地獄の正気に耐えられなかったようだな。ほら、鎖も生えてる。そうだ、イカレ。ここは地獄、心はいらない。そんなものは闇に葬れ。地獄。ようこそ地獄へ。シュレンたちはお前に門を破壊させれば地獄から解放されると思っていたが、それは間違いだ。トガ人を縛っているのはこの鎖だ。さあもう少しだ。俺を縛る全ての鎖を断ち切れ。お前は現世に帰れ。
言いやがれ。破壊された地獄門から流れ出る正気は軌道衆の働きで沈静化しつつあります。この黒蝶への影響は今のところありません。分かった。引き続き迅速に決壊作業を完遂するべく指揮を取れ。は。しかし地獄門に亀裂ができてからたった一日で今度は門そのものが崩壊しちまうとはな。調査に派遣した朽木と阿波来副隊長、加えて死神代行の一護君たちが地獄に入ったのは確かなようだが。まったく。申し上げます、死神代行黒崎一護、地獄門より出現保護しました。なさい。今、救護班を呼んでいる。そんなの待ってられるか。抑えろ。いい加減しろ。離せ。てめえら。イエスが、イエスが、このままじゃ。黒崎一護。じいさん。失礼します。黒崎くん。井上。イエスが、イエスを助けてくれ。分かってる。頑張って、イエスちゃん。イエス。その娘はすでに地獄の鎖に貫かれ、かの地のものとなっておる。我々の力は及ばぬ。そんなこと、すべては貴様が起こしたことじゃ。どうやらお主は勝手な判断で地獄に乗り込み、騒ぎを大きくしてきたようじゃな。絶対に切ることができぬとされていた地獄の鎖をお主の中の魔物は断ち切った。それはすなわちこの世が地獄と化すること。お主の勝手な行動は全ての人間を危険にさらすことになるのじゃ。失礼する。白夜、黒崎一護、なぜ目を合わせぬ。俺は向こうに
ルキアを、レンジを、イシタを、みんなを置いてきちまった。その上ユズも、俺はみんなに。それが何だ。白夜、ルキアが、あんたの妹が地獄に囚われたんだぞ。あいつらは俺を逃がすために。ルキアは誇りある死神だ。その行動には覚悟がある。皆がケイだけを逃がしたのなら、その意味を考えることだ。邪魔をした。ユズ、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 おい、ユズ、どうされました？入れ。皆がケイだけを逃がしたのなら、その意味を考えることだ。井上、ユズは？うん、少し落ち着いたみたい。ありがとな。うん、みんなのおかげだよ。チャドは？チャドの様子はどうだ？まだ意識が戻らない。でも大丈夫、時間はかかるけど、任せて。そうか。ありがとな、本当に。疲れただろう、何か飲むか。黒崎くん。もう一度、行くの？地獄に飲まれたはずのユズが、息を吹き返したんだ。ルキアたちだって、助けられるはずだ。でも、今度また…分かってる。行ってまたホローカが暴走したら、今度は世界をぶっ壊しちまうかもしれねえ。じいさんの言う通りだ。だけど、俺は二度と暴走しねえ。あいつは強い。みんな、あいつには歯が立たなかった。それを、ホローカもしねえで。勝てるなんて言えねえ。でも、勝たなきゃいけねえんだ。そうでなきゃ、俺に命を託してくれたみんなに顔向けできねえ。必ず、必ず戻ってきて。ああ、行ってくる。報告します。軟禁中の死神代行黒崎一護が結界を破壊し、こちらに向かっている模様です。一護君は？あの野郎。浮竹、とにかく今は門の修復が大事だ。わかった、黒崎は俺が。ん？何の真似だ黒崎。仇を討ちに行くつもりか。ならば、なおさら行かせるわけにはいかない。もう一度君が暴走したら、今度は挽回。俺は仲間を助けに行くだけだ。黒崎。今度は何だ。防御体制、クシャナーダをゲンセに出すぞ。イチゴ、
放っておく。いちいち奴に構ってる暇はねえ。迎えに行こうと思っていたが、こうしてまたお前の方からやってくるとはな。妹の復讐か。ユズは助かった。驚いたな。じゃあどうして戻ってきた。俺は仲間を助けに来た。助けに？お前はまだここを分かっていないようだな。あいつらは地獄の鎖に囚われた。見ろ。石だ、レンジ。男どもはまだ鎖かけだ。慌てるな。だがちっこい死神の女はちょうどみたいだぜ。ルキア、仕組みなんて単純なもんさ。囚われた奴はこうやって何度でも蘇る。我が鎖を切らねえ限り決してここを出ることはできねえ。だったら俺が鎖を切るだけだ。そいつは頼もしい。じゃあ俺の鎖も切ってくれるんだよな。それはできねえ。てめえは俺が倒す。バカが、仮面も出さずに本気で勝てると思ってるのか。甘いんだよ。お前がどんな思いで挑んでこようと、今のままじゃ通じねえ。決が絶勝。そうだ。何を怖がっている。知らない自分が全てを破壊してしまうかもしれないからか。だったらこんなとこまで来んじゃねえ。妹が助かったのもお前があの化け物になれたおかげだろう。あれがいねえとお前は何もできない。Ugh!
言っただろ、どんなに思っても叶えられねえ絶望の中で自分を貫けるもの、それは怨念だって。復讐心だけが俺を強くした。ほらどうした。もっと俺を憎め。そうすればお前も強くなれる。前の妹たちをさらってきてやろうか。そうだ、それでいい。一度暴走した体で二度目は簡単なはずだ。お前はどうせあの化け物から逃れられないんだ。思いだけじゃどうにもなんねえんだよ。一郎、一郎、騒ぐな。ここからが始まりだ。聞こえるか、イチゴ。クシャナーダどもはお前の霊圧が変わったのを感じ取ったようだぜ。すぐに地獄を破壊したお前を喰らいにやってくる。早く怪物になれ、イチゴ。それとも奴らに食われるか。たまねえぜ、ここではまた蘇る。お前が地獄を潰さねえ限り永遠に繰り返すだけだ。さあどうした。誰がなるかよ。誰がなるか。お前が通じねえから復讐するなんてあるか。それはただ自分の苦しみを周りのせいにしてるだけじゃねえか。復讐することで苦しみから逃げてるだけだろ。俺は仲間を助けたい。だけどそのために周りを犠牲になってする。イチゴ逃げろ。イチゴ、俺は俺の魂にそう誓って戦う。イチゴ、イチゴ。
その姿を。何をしやがった。黒刀、てめえの妹は敵討ちを望んでいたのか。なんだと。こんな風に殺し合いを繰り返すことを望んでいたか。憎しみは憎しみでは断ち切れねえ。てめえは妹も永遠の苦しみの中に引きずり込んでいるんだ。俺の仲間が託したのは敵討ちじゃねえ、てめえを止めることだ。見えるかよ、地獄が俺にすがりついてるぜ。よそ者の俺に手を貸してでもてめえを逃がしはしねえとよ。人間に地獄が手を貸すだと。そんなはずあるか。俺と同じ存在の貴様に。そうだ、俺はお前と同じ一人の人間、そして一人の兄だ。二人は地獄を欺いたお前への報いだ。黒刀、地獄の底でもう一度罪を償ってこい。あとは石田とレンジを探し出さねば。あ、そうだ、俺さっきあいつらの鎖切ったんだけど、どこだ。ここで。体中痛え。僕もだ。まるで石みたいだよ。鎖かけておったのだ、仕方なかろう。鎖かけ、なんだそれは。いや、どうやら終わったみたいだな。やつはどうなった。あいつは地獄の底に引きずり込まれた。ま、とにかく勝ったってこと。おお、なんだその格好。え、これか。俺にもよくわかんねえんだけど、あいつらが力貸してくれたみてえなんだ。変か。変とかどうのって問題じゃねえ。地獄の力だぞ。まったく君はそんなだから何にでも取りつかれるんだ。早くその変身解け。わかったって、今解くから。待て、イチゴ。それを解くとまたこいつらに襲われぬとも。あ、お、ほら。うわぁ、じゃない。
たくさん買ってきたぞ。おい、誰もいないのか。おい。